こんばんは、宇野ピューのグアルトレの遠藤です。本日も秋冬の商品紹介をさせていただきます。モデルでおなじみの小井さん、ノア君です。お願いします。お願いします。お願いします。AW コレクションの中のニットシリーズをですね、紹介させていただきます。まずモデルが着用しているルイージというニットジャケットですね。こちら無地と柄の2種類あるんですけども、無地の方から説明させていただきます。形はうちの定番でもあるんですけども、ツーボタンのニットジャケットになります。素材にはですね、キャッシュールを使用しています。イタリアの老舗メーカーのゼニアバルファ社の最高の羊毛を使用しています。シルクのような光沢とカシミヤに似た柔らかな風合いと滑らかで優しい肌触りに加え、毛玉ピリングができにくいのが特徴ですね。ジャケットに必要な腰を残した高級感のある風合いを引き出したミラノリブ編みで編み上げたニット地は、繊細な凹凸と程よい収縮が最適な着心地を演出しています。無地の方の色展開ですね、今ノア君が着ているバーガンディの他に、ホワイト、グレー、ブラックの、4色展開になっております。続きまして、小井さんが着用している柄ですね、千鳥柄のちょっとクレイジーパターンになってるんですけども、無地とは素材が異なり、南オーストラリアビクトリア州ジロン地方で取られた繊細で希少な 15.5 マイクロンのラムと、若干クリンプのある 17.5 マイクロンのラムを混紡しました。カシミヤのような光沢と柔らかい風合いでありながらも膨らみのある仕上がり感は、このジャッククリンプ効果がスパイスのように効いています。表情のある編み目を表現するために7ゲージのミドルゲージを用いて、千鳥柄を幾何学的に組み合わせてアクセントを加えたクールなニットジャケットを作り込みました。どうでしょう、小井さん。こちらの方の色展開は、小井さんが着ているグレーホワイトと、あと黒白と黒グレーの3色展開になります。これですよね。そうです。これが黒グレー。チャコ。そうですね。うん、ここへ。続きまして、ビッグチェッカークルー。今、小井さんが着用しているニットになります。こちらはですね、カシミヤ 100% の手編みのニットになります。はい。カシミヤ、ヤギ1頭あたりに取れる産毛は約 80g と言われており、一般的なカシミヤニットはおよそ12ゲージ1本取りカシミヤ、ヤギ3匹分。そうで作られ、ポピュラーな太い糸ですと5ゲージ4本取りでカシミヤヤギ5匹分となっております。まあ、今回は、手編みで重厚感を出しつつ、上にアウターも着用できるように太く重くしすぎない7本取りの仕様となっております。でプルオーバーとして通常の7倍の糸を使用し、9匹分の、産毛を使用しておりますので、とても贅沢な、プルオーバーのニットになっております。また今回のチェッカー柄のデザインは、1着に対しておよそ12日間かけて編んでおり、手編みをできる職人さんが少なくなってきているので、カシミヤという素材価値、手編みという希少性が相乗し、一生ものの価値のあるニットです。小井さん、どうですか。カシミヤ、カシミヤ 100% 柔らかい。柔らかい。これ高そうですね。1着作ると12日間っていうそんなニット本当に編み地でチェッカー柄を表現している素材のニットです。カラー展開でですね、今小井さんが着ている、これブラックなんですけど、あと3色オール白、ホワイトとバーガンディピンクと、あとダークグレーの、4色展開になっております。続きまして、チルデンニットの紹介です。3シーズン着用いただけるチルデンニットの登場です。立体感のあるケーブル編みを採用し、襟の日本ラインと左胸の折り鶴の刺繍の色を合わせ、ボディと配色にすることでポップさを強調しています。素材はこれ綿100ではなく、ビスコースレーヨンプラスシルク紺の程よい光沢感とソフトな風合いが特徴の糸を採用し、編み立て形状を形成しています。こちらが3色展開。今ノア君が着ているのが白ライトグレーで、小井さんが着ているのがグレーホワイト
でもう一色これか、うん、チャコールですねの一応3色展開になってます、うん、軽いですねでもそうですね、うん、軽く、はい、3シーズン使えるですもんね3シーズン使えますね便利ですね、はい、なんかうちでもちょっと初めての感じのニットになってます、うん、かわいいこれこれ似合うね、うん、続きまして無地のニットですね、はい、V ネックのニット と、クルーネックのニット、まあ、至ってシンプルなニットになります。こちらもですね、素材糸にはですねゼニアバルファ社の最高の羊毛を使用しています。はい、まあ、シルクのような光沢 と、カシミヤに似た柔らかな風合いと滑らかで優しい肌触りに加え、うん、毛玉ピリングができにくいのが特徴です。色展開なんですけども、小井さんが着ている、グレーで、ノア君が着ているダークグレーで、あとブラック、これかな、はい、そうですね、の3色展開になっています。これはもう至って普通に使いやすい感じ。どうですか着心地は。 Very nice. 軽いし薄いから、あのスーツというか、そうです ね、 ね、ジャケットの中とかでもで、ね、あの着てもらえると思います。本日は22年 AW 秋冬コレクションの中からニットシリーズを紹介させていただきました。商品もですね徐々に店頭に並んでますので、ぜひ店頭に遊びに来ていただいて、あの手に取ってみていただければなと思います。本日も小井さん、ノア君、ありがとうございました。ありがとうございました。